はい、トースポチャンネルです。今日はですね、普段着なのか、衣装なのかちょっとわからない方なんですけども、林下宇多美選手。はい、普段からこんな格好してます。普段からこんな格好してます。普段着です。さすがプロレスの方。ありがとうございます、ね、先日、女子プロレス大賞を受賞して、はい、ね、さらなる飛躍が今年は待ってるんですけども、はい、2022年はどんな年にしたい？そうですね、2022年は、うん、まあ、去年まではちょっと自分もベルトを持ってたんですけど、はい、年末がなくなってしまったので、まあ、とりあえず2022年は気持ちを改めて、はい、新しい配信した歌にとして、うん、また団体のトップに食い込んでいきたいと思います。あ、なるほどね。趣味とか、はい、好きな食べ物とか、なんかその辺のところちょっとプライベートなところ聞きたいんですけども。はい、そうですね、趣味はもともとプロレス見るのが趣味だったので、はいはい、まあプロレス見ること、はいはい、あとたまに料理したり。料理、え、何料理？料理はもう何でも作ります。男性のタイプ？男性のタイプはですね、本当に特にないんですけど、多分これね、おじさんたちがもう一番聞いてるところだからね、はい、上手に言わないと。まあ、強いて言えば、あの、顔が薄い人ですね。顔が薄い顔が薄い人、顔が薄い人が結構、ね、薄い人ね、はい、そういう言い方があるとなんか薄めで見たら顔わからないなみたいな人が好きですねあ、なるほど。それはね、結構ね、広がると思うよ。あ、本当ですか？多分おじさんたちなんてみんな顔薄くなってくるから年取るとシワだらけになって、はい、まあ、今日はね、心理テスト的なね、はい、ところをこうやっていきたいなと思ってるんで、はい、色を見て想像する選手、はい、プロレスラーですね、はい、一応できればプロレスラーの選手の名前っていうのを、はい、誰だろうね。俺らピンクって言ったら誰だ、飯塚かな。JJ ジャックスってのがあってピンクでね、もう失敗したんですけどね。水色はね、エイゲンはるかさんか、なんかあの辺の世代の人たち、水色のパンツ履いてる人いたな。あ、できた。できました。はい、じゃあ見せてください。はい、マイカっていう、まあ、私のライバル的存在の人、はい、黒はもう本当目の前にいるからなんですけど、蝶、はい、野さん、はいはい、緑はお父さん、はい、あ、お父さん、あ、お父さん、はい、緑のイメージがありますね。ピンクは自分のタッグパートナーの上谷さや、はい、で水色はなんか見た瞬間なんとなくロッシーさん、水色な感じが。あ、で紫は、うん、まあ、中野玉っていう選手なんですけど、はい、まあ、彼女のイメージカラーっていうのもあるんですけど、なんかなんとなく。じゃあロッシーさんからいこうかな。お、水色ね。これはあれ、あ、これね、いい人だと思うがあまり知る気は起きない人で、でもその通りだね。いや、本当に、ね、そのままだね、これすごい。そのままかもしれないですね、それは。すごいな。いや、本当にいい人だと思いますけど、別に小川さんの好きな食べ物とかは別に知る気は起きないですね。起きないよね。これはその通りかもしれないです。すごいな。ちょっと、俺行くね。あ、はい。あ、どうしよう、大丈夫かな。警戒をしている相手、要注意人物。あ、でもこれもしょうがないかもしれないね。いや、俺警戒されるもん。昨日、家で寝る前に、ああ、布団の明日蝶野さんだ、大丈夫かな、ああ、もうブレーしないようにしなきゃってめっちゃ寝れなかったです、ね、そんなちょっと出ちゃったかもしれないです。あ、まあでもそれはねえ、優しい人、スマートで賢いと思う人。思わないですね。え、ちゃうの？マイカは優しくないし、うん、空回りして全然賢い戦い方をする人ではないですね、はい、あら、ライバル的存在ではありますけど、はい、全然スマートな感じではないですね。スマートではない。心の奥底ではどこかそう思ってるのかもしれないですね。ね、じゃあ緑行こうか。あ、確かに。思うように動かせない相手、頑固な人。あ、もうそのままだ。そのまんまですね、これは本当に。あ、緑はそうなんだ。確かにそうですね、私の力では動かせない相手ですし、頑固そうだよね。頑固ですね。確かにそうだわ。信用できないが性的魅力を感じる人物、どういうこと？これはどうなんですかね。紫、確かに、まあ全然信用はして、私と全く別タイプなんで、うん、あんな信用できないですけど、うん、魅力を感じる点で言えば、確かに私もたまに中野タムの真似して動画載せたりするんですよ、うん、性的魅力かと言われると、うん、ちょっと困りますけど、うん、ピンクって言うと、男でピンクって言ったらもうエロしかないもんね女性が選ぶ
ピンクって何なんだろう。いや、なんか私は可愛い感じかなっていうイメージで。ああ、そこそこ、はい、なんで妹っぽい。っ尊敬するが参考にしたくない。参考に、尊敬っていうと、まあ、確かに結構ハイフライヤーなんですよ。すごい、はいはい、フェニックスとか飛んだり、とにかく飛び技がすごい、はいはい、っていう点では尊敬できますけど、うん、まあ、私はパワーファイターなんで、はい、参考にはならないですね。あ、やっぱパワーファイター。パワーファイターです。当たってます。もう結構当たってる面が多くて、はいはい、まあ、自分の新しい一面を自分でも知れた感じではありますね、はい、なるほどね、はい、逆に蝶野さんも。あ、そっか、俺でもあるの。これいいですか。あら、白、赤、ちょっと色変わりましたね、はい、こちらで。よし、ありがとうございます。じゃあこんな感じです。はい、白は山本小鉄さん、はい、赤は坂口誠二さん、はい、青はトニーセントクレア、はい、グリーンが三沢社長で、うん、オレンジが小橋健太、おで黄色が長谷博士。白、はいはい、いい印象しか持っていない、害がない人物。ああ、もうそのままだ。やっぱ俺もこれさ、まず師匠だもん。だからもう、あ、本当ですか。そう、コーチだもん、我々のコーチの。確か白パンツだったね。ああ、そうなんですか。小手さんが次の坂口さんっていうのは、はい、で坂口さんが社長になってから新日本がグワーッとドームツアーで90年代の、はい、ああ挽回して、はい、猪木さんが持ってた借金全部返してたっていうのも 大社長。すごい。もうプロレスもすごいよ。あの2メートル近くある人で、はい、足は35、6センチあるの。でかいですね。でかいでかい。もうだから見たら体が、あのなんていうの、尻尾が生えてんじゃないかっていうような、あのちょっとゴジラみたいな体型。あ、そうなんですか。確かに背骨もね、普通の人よりには8個ぐらい多いんじゃないかな、あの人。そんなことある。もうそれは人間の域超えてます、ね、超えてる超えてる、あの人は。悪い人ではないが、見ているだけにしておきたい人物。そのまんま、あのね、坂口さんは、はい、坂口さんとやっぱりね、あのレスラーの上の人たちってそのご婦人ともやっぱ付き合わなきゃいけない、はい。で新日本プロレス婦人会っていうのがね、その坂口さんの奥さんを中心にあって、はい、もうここに巻き込まれた選手たちはもうほとんどあの悲惨な状態で、あ、そうなんです。もう朝まで飲まされる。あら、大変。あ、それでやっぱその女性の奥さんたちの立場からその序列立て社会っていうのをね、はい、業界のあれをこう教えられる。大好きな女性の、ご婦人、はい、うん、素敵な方で、はい、じゃあ次トニーさん。トニーセントクレア、はい、知らないよね。この人はね、自分をこういろいろこう面倒見てくれた方、恩人です。お、恩人の方、うん、青、うん、イメージじゃ開きます。はい、はい、気持ちが読めず片思いしやすい好きな人物。ああ、まあそれはあるわ。まあ巡業先とか海外なんか行って、例えば、洗濯物をコインランドリー探さなきゃいけないと、海外遠征でね。あ、じゃあ連れてってやるよって連れてってくれたりする人なんですけども、何のプラスにもならないじゃないですか。そうですね、うん、でついつい頼ってしまう。なんでここまでやってくれるんだろうっていう、はい、なんかそういうあれは読めなかったね。あ、じゃあもう本当このままですね。この通りで、はい、話が噛み合わず理解し合うことはないじゃないですか、はい、どうしか。いや、あんまりね、接ってなかったんだよ。ああ、そうなんですね。うん、新日本プロレスが会社のクーデターがあって、はい、ぐちゃぐちゃになってたと、はい、で、俺が現場責任者と急に任されて、で、もう電話一本で、はい、あ、三沢社長、東京ドームで試合できませんかっていう話をしたら30分後かかってきて、はい、うん、大丈夫だよって言って、やろうって言って、はい、で、ものすごいね、その多分その試合が決まらなかったら新日本プロレスは、はい、多分潰れてたと。もう何もない状況で、そのカードが発表できて、もうソールドアウト近くになって、はい、もうフルハウスで、迎えて、なんとか乗り切ったっていうのがありまして、まあその事情も知ってますから、業界人としてね。新日本がおかしくなって、はい、でそこに長野が預けられたっていうことで協力してくれたという、もう本当にもう大恩人ですよ、はい、確かにね、なんか酒を飲んで呼んだりっていう中ではなかったんで、そういうちょっとライバル関係でもあるし、はい、なんかお酒を飲んだらかなりエロ話が大好きだっていう話も聞いてて、本当に一緒にお酒ぐらい飲みたかったんですけども、はい、調子がいい人、うん、容量がいいと思ってる人。あ、どうだろう、逆じゃないかな。逆な感じですか。小橋君はね、はい、滑舌も悪いのよ、はい、ここ
はあ、でもオレンジってそうなんだ。だから本当はそこもしかしたら武藤刑事で書かなきゃいけなかったか。ああ、書き直しですか、ね、え武藤さんに。ああ、そういうことだった。どっちかというと武藤さんな感じですか。うん、武藤さんがまだそのオレンジパンツァーでしたと、はい、で武藤さんの方が早くオレンジパンツァーでしたね、はい、でそれはあと小橋君が同じオレンジパンツを履いてて、まあ2人とも2枚目路線ですね、はい、で高知行った時に高知には新日本プロレスのワールドプレスが流れてなくて、はい、全日本の、はい、放送が流れて、はい、それ俺らがパーッて言って試合やったら、その後なんか、飯屋かなんか谷町スポンサー系の人とこう言ってた時に、はい、あの武藤さんなんで小橋武藤さんのパンツの色小橋君の真似ですよねって言われてカチンときたらしくてね、はい、それ以来ずっと武藤さんは小橋君とか毛嫌いしますよね。あらそんなことないかなまあちょっと色かぶりはねあります、ね、そう色かぶりね。次はね長谷博史ですね。はい、キロ、はい、長谷先生博多の国際センターっていうところの試合で、試合のあと40分後ぐらいシャワー浴びて通路を歩いてるところで心肺停止を起こしたと。で、まあ、駆けつけて近くにいた警察の方たちに胸骨圧迫で蘇生してもらってというちょっとそういう大きな事故があって、はい、その試合の事故を境に、なんかこう幽体離脱して、自分が蘇生されてる現場を見てたっていうような、はい、なんかそこから何人が変わってその時に後光が差してきた光が黄色だって言って、はい、だから突然黄色の感じ変わったの、はい、でそれまでは本当にその、はい、まあアマレスのエリートもうこの黄色になった途端にもねもうリング上でこう腰振り始めたりとか、リング上で相手をバカにするのにこう腰をくねくねやったりというもう人が変わったと思ったら今度選挙に出てもう大政治家になっちゃってね。そうじゃあ黄色に結構運命的な長谷さん、うん、ちょっとなんかそういうすごいビッグチェンジというかなんかそういう長谷選手の色が強いですよねイメージ。はい、変な人、うん、あまり興味がない人物。ああ興味ないああ関係がねちょうど俺らの新日本プロレスの闘魂三銃士っていうのと、長谷選手と佐々木健介選手っていうのが、はい、ちょっとまあ半年とか1年もぐらいのちょっと後輩関係なの、はい、ただやっぱこっちはトップエリートで年も上だからやっぱねその辺がねこう微妙な関係で俺らは あんまり興味なかったよね。あんまり興味なかった。ああはい、はい、ということで、まあ、長野さんの新しい一面も知ることができました。ありがとうございました。はい、わかりました。まあ、これを参考にしてね、林田さんのファンの人は応援してもらって。お願いします。おじさんも大丈夫でしょ。あ、もう全然、はい。お父さんぐらいまで大丈夫だよね。あ、全然大丈夫です。幅教えてよ。大体その許容範囲の幅。許容範囲は、私より年上でお父さんより年下って感じですかね。お父さん、お父さんいくつ？お父さん今53とか4ぐらいですかね。いやそれやっぱね75ぐらいまで行ってた方がいいよ。本当ですか？だって今もうこれから高齢化でこの辺の60代、はい、70代の幅が多いんだから、はい、ここをいかに引っ張るかよ。はい、あじゃあそう私より年上で70代まで。そう昭和一桁まで大丈夫ですとか言ってた、ね、昭和一桁まで全然そうお待ちしております、うん、はい以上ですありがとうございました、はい。